今のような仕事ができるようになっているのは、これまでいろんな人のお世話になっていると、その感謝をですね、いわゆるペイフォワードという形で未来に向かってやっている人たちに対してですね、協力して貢献していきたいっていうのが大きな一つの動機なんですね。で、私たちはすごく一つの特徴としてはパーパスというのを大事にしてまして、全ての人々のより良い未来のために、私たちは皆さんの大切なものを守りますというものです。で、これに沿ってビジネスもやっていますし、社会貢献活動みたいなものもアクサとして展開をしております。それでは乾杯。乾杯。とても美味しいです。沖酒造株式会社は島根県隠岐郡隠岐の島町にある酒造会社です。これも実は社会貢献と関係がございまして、地域未来留学という活動にですね、賛同して、寄付をして協力しております。これがもともと島根県隠岐郡海士町というですね、隠岐道前高校というですね、高校で始まったものなんです。このお酒に出会ってですね、とても美味しいお酒なので、その後ずっと飲み続けております。普段はですね、実は歌舞伎って演出家って全くいないんですけども、そうなんですか。今回は玉三郎さんの思いをですね、七之助さんに伝えて、それを七之助さんが再現したっていうですね、本当に美しい芝居になっていました。やっぱり天守物語がつながってきて、次の世代の人が天守物語をまた再現して全く同じではない、しかしながらつながっているという感じがですね、よく見ると出てくると思います。まさに文化の継承ですね。全くその通りだと思います。素晴らしいです。